このすばどうしてですか毎日休まず営業してるのに愚か者そのせいで赤字が増えているのだこのままでは本当に店が潰れるぞ毎度毎度役に立たないどころか強烈な問題のある奇テリな魔道具ばかり仕入れてきよっておまけに汝は仕入れの代金と販売価格の設定が甘いのだ 私は一生う命一生懸命働いているのにどうして怒られるのかなどと的外れなことを考えているポンコツ店主しゅよ商売は儲けがあってこそ続けられるのだうん赤字が増えて借金まみれになる前にいっそ閉店するかそそんなこの店は私の店です閉店なんかしません そうです私他の町で出張店舗を開いてきます水魔道具店が有名になればお客さんが増えるはずですなるほどそれで何を売るつもりだこの劇的に痩せる代わりに命に関わる毒薬かそれとも今日勝手に仕入れてきた呪いの指輪か決して外れず相思相愛でなければ苦痛を与え続けるという もちろん悪魔族にとっては美味なる悪感情を生み出す素敵アイテムではあるがこんなものが売れるわけなかろうがひひどいですマニュルさんわかりましたこの魔除けの香水私が出張店舗で売りさばいてきますからまたその香水は <laughs> 言ってしまったかまあなんとかなるであろう だって、我が輩は我が輩で動くとしようかいらっしゃいませこんにちは、水魔道具店アルカンレティア出張店舗ですまあ、新しいお店ですってあら、お姉さん顔色が悪いわねもしかしてお金に苦労しているのかしらそれとも 横暴な男にこき使われてるとかえっと否定はできませんが顔色が悪いのはそういう理由ではなくでも大丈夫アクシズ教に回収すれば全て良くなるわそうよ今ならこの設計曲げるわ遠慮しないで受け取ってと でもいい石鹸なのよそれにねこの石鹸食べられるのあの結構ですそれよりこの魔除けの香水はいかがですかあちょっと離れて行かないでくださいおや新しい露天かいよかったらお近づきのしろしにアルカンレティア名物のまんじゅうを食わないかありがとうございますいただきますね お返しにこの魔除けの香水、少しお安くしまどうして逃げるんですか？おっと見かけないお店があるな。美人の店員さん、よかったらこの水をどうぞ。<laughs> ありがとうございます。おまんじゅうをいただいたら喉が渇いたのでほい、えー。どうだい聞くだろう。 アルカンレティア原産女神アクア様のありがたい聖水だ消えちゃう私消えちゃうホイーい <laughs> 結局アルカンレティアでは回復するのに精一杯で販売ができませんでしたでもこのコウマの里でならきっとこんにちはウィズ魔道具店コウマの里出張店舗です 魔道具店だって <laughs> この私のメガネにかなう品が果たしてあるかなはあ。お客さんたちの目が輝いていますここでならたくさん売れそうですねいらっしゃいませお客様この魔除けの香水はいかがですかくそひどい匂い <laughs> 鼻が売れそうだ おいこっち来るなこんなんじゃモンスターどころか近くに誰も寄り付けないじゃないかそうなんです誰も寄り付かなければ他人が持ち込む厄介事とや不幸からも逃げられるという優れた効果があるんですそんなもの買うわけないだろこのスパただいま帰りましたおやポンコツ選手のお帰りか。 どうした暗い顔をしてバニルさん、すみません結局品物が全然売れなくて宿代や場所代が加算でむしろ赤字になってしまいましたうん、その程度の赤字想定内だそれよりも何時、この帳簿を見てみるがいい帳簿って、私がいなかったここ1ヶ月のって、あれ あれれ <laughs> 素晴らしいではないかこの初級冒険者のレベルのようにポンポンと上がっていく売り上げの数字在庫と赤字を抱えて舞い戻ってきたポンコツ店主よ何が邪魔をしないだけでこの店は十分儲かるのだそそんなおっと厳しい現実を知って生じた悪感情なかなかに美味である いっそのことなんじは行商人になってはどうだその間にわがはいが最高売り上げを叩き出してくれようではありがとうございますバニルさん私、元気が出てきました今までよりももっともっと頑張ります今の流れでなぜそうなるのだだってバニルさんのおかげでこの店でちゃんと売り上げが出せるってわかったんですからなんというポジティブ思考 このすば